回のタルタルソースがけ。まずはタルタルソースを作る。玉ねぎは1/2をみじん切りにして、さっと塩を振って水分を出すよ。ここが重要。しっかり水気を絞っておこう。ボウルに玉ねぎ1/2、ゆで卵1個、マヨネーズ大さじ2、砂糖大さじ1/2、酢大さじ1/2、塩コショウ適量入れて全体を混ぜたら OK。そして主役の鮭2切れを一口大に切ってビニール袋に入れるよ。さらに小麦粉大さじ2、マヨネーズ大さじ1と1/2、塩コショウ適量、水大さじ1を入れて揉み込むよ。これがバッター液の代わりになるよ。びっくり。フライパンにパン粉を入れて鮭にパン粉をつけていくよ。全体にパン粉がついたらサラダ油を投入。こんがりきつね色になるまで焼き上げたらタルタルソースをかけて完成。サクサクの鮭フライにタルタルソースのシャキシャキ感がたまらなく美味しい絶品。ぜひ今晩のおかずに挑戦してみて